どうも皆さんこんにちは、チャックバスです。本日は、昨日の、ANA マイル年間18万 ANA マイルを貯める方法を紹介させていただきましたけども、今回はですね、実際にポイントサイトで、何でポイントサイトを貯めていくかっていうのを話していきたいと思います。で、私はリップマイラー2年生、まあ、正確には3年目なんですけども、まあ、1年目はね、活動してませんでしたので、正確には2年目ですね。今現在14万6千マイルを保有しております。で、昨年ね、動画にもしておりますが、SFC 仕様でね、スーパーフライヤーズカードを取得しましたので、そちらでね、ANA マイルをすべて使い果たしましたので、今現在はこのぐらいのマイル数となっております。で、今回の動画を見ると、実際にね、ポイント再生どのようにポイントを稼ぐのかが分かります。1、クレジットカード案件で稼ぐ。2、モニター案件で稼ぐ。3、日々のネットショッピングで稼ぐ。4、お祭り案件で稼ぐ。最後、まとめとなっております。で、まずはじめにクレジットカード案件で稼ぐ。ポイントサイトによって、ポイント、獲得ポイントはですね、違うので、利用する前に独特で確認しましょうということなんですけども、まずクレジットカード案件で稼ぐというのがありまして、今これ現時点のポイントサイトチョビリッチの、案件で出ている、クレジットカード案件なんですけども、楽天カードで1万6000ポイント下は MI カードプラスゴールドで4万ポイントで、チョビリッチの場合は2ポイント1円という計算ですので、上の楽天カードは8000円、下の MI カードプラスゴールドは4万ポイントで2万円分という計算になります。でですね、まあ、これを、昨日紹介したポイントサイトからのポイントルートで交換していくわけなんですけども、先ほども言った通り、ポイントサイトによって、クレジットカード1枚作るにしても、獲得ポイントというのは変わります。実際にこの楽天カード、1万6000ポイント、2ポイント1円ですよね。8000円分になりますよね。8000円分が今現在はもらえるという案件になっています。ですがこちら先週にはですね、1万円分のポイントがもらえるという案件も出ていました。違うポイントサイトですね。というのもあります。で、下の MI カードゴールド4万ポイント。こちら現金にして2万円のポイントってなりますよね。こちらも、本当に1ヶ月前ぐらいだったかな、1、2ヶ月ぐらい前までは、本当にプラス6000円ぐらい、2万6000円分のポイントがもらえる案件っていうのでも出ていましたので、その時々タイミングによってですね、クレジットカード案件、まあ、どの案件もそうなんですけども、どのタイミングで利用するかはもうその個人の判断になるんですけども、まあ、大体ですよ、クレジットカード案件の場合は、1万円分のポイントがもらえる案件で利用した方がいいかなと思います。まあ、私の基準は基本的に8000から9000マイルもらえればいいかなと思って、利用しているんですけども、まあね、タイミングによって、1万マイルもらえるのと8000マイルもらえるのとではですね、やっぱり違いますので、まあ、このクレジットカード作ろうと思った時は、先ほども、お見せした通り、ドコトクというサイトがあります。まあ、ドコトクというサイトがどんなものなのかというと、簡単に言うと、まあ、そのドコトクのサイト自体は、概要欄にもしておきますけども、URL ですね。そこで、仮にこの楽天カードを検索すると、楽天カードが今どのポイントサイトでいくらですよみたいなのが一気にバンって出るんですよね。ですので、まあ、そこで、利用してしようとしている案件を一度そこで確認してみるっていうのも手です。というか確実にこちら見てから
案件を利用しましょう。特にクレジットカード場、カードの場合はですね、ポイントサイトによってポイントが違いますので、ぜひね、そのドコトクを利用して、今現在ね、一番ポイントサイトの中で一番ポイントサイトを利用して方がいいと思います。でですね、昨日も紹介した通り、ポイントサイトってすごいたくさんあるんですよね。ですので、昨日の動画を見ていただければ分かったと思うんですけども、ハピタス、チョビッチ、ポイントインカム、イシダ、あとゲットマネですかね。私がメインで利用しているのはそのものなんですけども、そちらをね、利用していればまず問題ないかと思います。たまにですね、こういうクレジットカード案件もそうなんですけども、こちらは、ポイントサイトの案件なんで、ポイントサイトを経由して、クレジットカードを発行する、そしてポイントサイトにポイントをもらえるっていうルートなんですけども、たまに本当に、利用したのにポイントがもらえないっていう、もらえないっていうか、もうポイント明細みたいなのが基本的につくんですけども、それにも記載されないみたいなっていうことが起こり得るんですね。その時にやはりポイントサイトが、対応はね、ちゃんとしてるかしてないかってすごい大事じゃないですか。せっかく本当に利用したのにポイントがもらえなかったら元も子もありませんからね。そういう意味で、昨日紹介したイシナビ、ハピタス、チョビリッチ、ポイントインカム、ゲットマネー、あとライフメディアがありましたね、そちらでしたら私は本当にお勧めできます。まあなぜかというと、まあ、どのポイントサイトでも、一度はポイントが、もらえなくてですね、問い合わせというものを行って、実際にね、対応して、とても対応が良かったのがそのポイントサイトなので、私自身がおすすめしているのはそのポイントサイトですね。概要欄に名前とあのサイト名ですね、載せておきますので、もしこれからね、ANA マイルを貯め始めようという方に、とりあえずそのポイントサイトでね、一番高いポイントで、クレジットカード案件をね、やる場合は利用してみてはいいと思います。で、次にですね、モニター案件で稼ぐ、まあ、こちらはですね、モニターって皆さん知ってますかね。まあ、先に読んでおりますけど、一月に外食とか飲み会などですね、リカレー剤は、確実に利用しましょう、リピートも OK ですということで、モニターっていうものは、何かというと、外食、飲み屋、お店ありますよね、そちらの、覆面調査員という形で、お店に、入ってですね、実際に現金またはクレジットカード、まあ、そちらもお店によって利用条件は変わるんですけども、まあ、支払いをいたしますよね、普通に利用して。で、その後、アンケートに答える。そうすると、後からポイントで、もらえる、ポイントで、30% だいたい 20%、まあ、30% から 50% で、上限いくらみたいな感じでもらえます。まあ、本当にそれも案件によってポイントのパーセンテージも違うんですけども、まあ、そちらはね、また詳しくまた別の動画にしようかと思っているんですけども、そういう案件もあります。で、私自身ですね、メインで貯めてるのはこのモニター案件です。私も結構お酒飲みに行くことが多いので、お酒飲みに行くときはこのモニター案件で、飲み会のモニターをして、まあ後からポイントで支払い金額に対してパーセンテージをポイントでもらうっていう、ね、まあ、こちらは、まあ、リクマイラーの方でもですね、まあ、賛否あるんですけども、私は結構飲みに行くこと自体が多いので、こちらとクレジットカード案件、まあ、他にもあるんですけども、がメインで利用、ポイントを貯めるっていうので、こちらで稼いでいる感じですかね。で、リピートも OK なんですね、モニター案件は。だから1回利用してまた 2,3 ヶ月後にまた利用するみたいなこともできますので、そのポイントサイトの案件、まあ、特にクレジットカードなんかは基本的に人生に1回しか利用できない案件の方が多いので、例
ってなるとやっぱりこのモニターン券はリピートで利用できるということでおすすめの一つとなっております。で次はですねネットショッピングでもたまります。まあこちら楽天ヤフーショッピング例で出したんですけども、ポイントサイトを経由して楽天で買い物する、まあヤフーショッピングで買い物する、まあ他にもいろいろありますよね。そういうのでも一応ポイント自体はもらえます。まあですけど、まあ基本的に 1% とか 2% とかそういうレベルなんで、まあそんなにすんごい貯まるかって言ったらそんなでもないんですけども、まあもらえないよりもらっといた方がいいかなっていうことで、まあ本気でマイル貯めようっていう方は、まあ日々のねショッピングもネットショッピングですねもう一手間かかりますけども、ポイントサイトを経由して楽天ヤフーショッピングなどですね利用してみた方がいいと思います。で、まあ、こちら楽天とヤフーショッピングをたまたま例に出したんですけども、まあ、私なんかは、レンタカーを借りるっていう時に、インターネットでレンタカー屋さんを探しますよね。それを一度、ポイントサイトにないかなっていうことで先ほど言ったドコトクという、サイトで探したりしてます。まあ、なぜかというと結構あるんですよね。結構あります。もう私がそのレンタカー借りた時もありましたし、あとは子供が生まれてその時のうち祝い探してたんですけども、そのサイトもそのどごとくで探したらあったりしたんで、まあよいしょよ、なんていうか時々でですね、もしあこういう、お店あるかなみたいな感じでどこどこで調べてみるのも一つの手かもしれませんね。もらえないようにもらっといた方がいいです。もちろんポイントサイトのポイントは、ANA マイルももちろんできます。それ以前にですね、もちろん現金でも受け取れますんでね、まあこういう細かいポイントは、現金でもらってもっていう方もいるかと思いますので、まあ、そちらはまあね人それぞれなんでどちらにしてもいいと思います。で最後ですね、お祭り案件で買う。まあ毎年ねいろんなお祭りがあります。ありますっていうよりかはたまたま起きてるだけなんですけども、今年も何かあるんじゃないかなと、これはもう本当に私自身の予想なんですけども、アメックス祭り、ラグリ祭り、〇〇祭りということで、2018年昨年ですね、〇〇祭りっていうのがありました。なんで〇〇〇って言ってるかというと、こちらの案件自体は SNS、ブログ、YouTube とかそういう人に伝える媒体で紹介するのは基本的に NG になってですね、ポイントサイトに案件は出ているのに、SNS で発信は禁止っていうよくわかんない縛りがありまして、まああのインターネットでググったらすぐ出てくると思いますので、まあ、そちらはご自分で調べていただけたらなと思います。まあ、私が今まで、このお祭り案件に乗ったのは本当に最後の丸々祭りだけなんですけども、まあ、これもね本当にすごかったんで、本当に1回その案件自体利用だけで最終的に4万円とか3万円とかそのぐらい一気にもらえた案件ですからね。それをマイルにしたら本当に一撃で2万5千マイルとか3万マイルとか貯まった人もいるんじゃないでしょうかね。そう、こういうお祭り案件が毎年散見されますんで、まあこれもポイントサイトをねチェックしたりとか、まあどこどこ見た、どこどこで一番高い案件を探したりとかしてみるのもいいと思います。でまとめになります。ポイントサイトの運用はですね、 ANA マイルを貯めるという意味では本当に確実に必要です。まあ昨日の動画でもお話ししましたけども、基本的に ANA マイルを貯めるのがクレジットカード1本だと本当に何年もかかってしまいますので、もし早い段階で ANA マイルの特典航空券でニューヨークビジネスクラスで行きたいとかいう方は確実にね、ポイントサイトの利用は必要です。で紹介した案件などはの利用してポイントサイトのポイントを貯めて最終的に ANA マイルに交換するというルートです。
ルート自体は昨日の動画で紹介させていただきましたので、まあ、こちら割愛させていただきます。で、ポイントサイトはね、これから、ポイントサイトを利用して ANA マイルを貯めようっていう方は、ぜひね、ポイントサイトの案件をチェックする癖っていうのをね、つけて、取りこぼしに備えようって言ってね、これはどういうことかっていうと、その案件自体にも、枠みたいなの結構あるんですね。まあ、何人から何人まで募集していますよみたいな、まあ、クレジットカードでももちろんありますので、もしね、1枚のクレジットカード発行するだけで1枚に5000円もらえるのと1万円もらえるのだったら本当に4000マイルぐらいの差が出ますので、まあちょっと面倒かもしれないんですけども、ポイントサイトのね、案件チェックはね、する癖をね、ぜひつけていただけたらなと思います。で、まあ、一番簡単なのは、まあ、ツイッターをやるとポイントサイトいい案件が早く分かったりします。まあ、あのリクマイラーのブロガーの方っていうのもツイッターやってる方多いので、そういう方が発信したりとか、私も一応ブログやっておりますので、私も見つけたらツイートしたりもしてますので、ぜひね、まあ、あのツイッターもね、やるとポイントサイトにいい案件早く分かってしまって、おすすめです。私もこのツイッターっていうのはほとんどずっとやってなくて、本当にここ1年ぐらいかな、1年経ったか経たないかぐらいなんですけども、本当にツイッターはね、始めた方がいいと思います。もしリクマイラー始めるとあれば、ね、本当にいい案件なのが早く分かったりしますし、情報なども結構すぐ回りますので、おすすめとなっております。いかがだったでしょうか。まあ、今回はね、ざざっと紹介させていただきましたけども、ポイントサイトのポイントの貯め方っていうのにフォーカスして今回お伝えいたしました。もしね、わかんないこととか質問などがあったらね、ぜひコメント欄にコメントしていただけたらなと思います。で、私、ブログ、まあ、こちら YouTube ですけど、ブログもやっておりますので、もしよかったらね、そちらも見ていただけるととても嬉しいです。それではね、また次の動画でお会いいたしましょう。バイバイ。